Alright, looks like we're on to the last one. That really isn't going to be the last one. We know they do this too much. There's going to be another one after that.確実に違う。そしてガンダムバエルと共に敵前から退いた今、もう准将でもない。そうか、クーデターを起こした反逆者。初代じゃ、あのガンダム船。間違いない、ガンダムバエルだ。マクギリス元准将、こちら鉄火団です。アリアンロット艦隊までの道中支援します。ここまでよく私について来てくれた。 栄誉栄達は思いのままだぞ。でも、ここにギャラルホルンはいないんです。まずは私たちと協力体制を。鉄火団がいるのであれば無様には戦えないな。アグニカカイエルの意志は常に我々と共にある。伝説のガンダムフレーム、ガンダムマイスターに戦い認めてます。だからマイスターじゃないって。だが特別なガンダムであることに間違いはない。 私のガラッゾでバラバラにしてあげる。イノベイター、ここで生死の相手ということは、アレリア・ハプティズム目標を迎撃する。ソレスタルビーイングのアリオス・ガンダム。早い、さすがはガンダムフレーム。よく動く。あれはガンダムフレームじゃないです。悪いけど 私はガンダムより強いから。ほう、このバイルに歯向かうか。やるしかあるまい。招待状くん、頼むぞ。<笑>脇役はおとなしく突っ込んでればいいわ。メイク修正のためにはそうもいかない。<笑>人間ってほんとバカみたい。私たちにかなうはずないのにさ。期待の、いや、僕の動きが読まれているのか。 まずいな。ソレスタルビーイングはゼーラを掌握できていない。彼がいないので。リボンズは気になる子。やっちゃうわね。そうか、刹那エフセイエ君がいない。精神にならない理由はこれね。そんな、彼のことは私たちこそ人類に優れる超越者なんだから。あんたたちはおとなしく私たちの言うことを聞いていればいい。 人間は私たちの思い通りに動いてればいいのよ。分かり合うためにはみんなが同じ高さになくちゃダメなんだ。ソレスタルビーイングなんて消えちゃえばいいのさ。僕らは戦うことしかできない。でも平和のためにその力が使えるなら。敵の総勝率も高いよ。気持ちを強く持って。ほっ、今度こそ決着をつける。僕たちの手で。やだ。 これで静止通りに撃破。アリオス・ガンダム、トレミーに帰還を。刹那FCAの件は我々に任せてもらいたい。アリオス、祈祷します。最後、もう一人正面、高台に敵の待ち伏せ。ジャンプ&ブーストで飛び移ろう。一度下に降りるのも手だが、どちらにせよ戦局の糧になってもらおう。了解です。 相手は見慣れたジオン軍。急に宇宙世紀のブレイク現象が。この舞台を飾るはず。リボンズにも気に入ってもらえたかな。イノベーターのリバイバル。ということは、お前たちを放っておくわけねえだろ。光線型のケルリムガンダム、ガンダムマイスター、ロックオンストラトスか。でもこのタイミング。 そうさ、もうすぐ世界が変わる。君たち、もう十分に役目を果たしたんだ。貴様みたいな奴が、兄さんたちは。そうか、ロックオンさんって4年前に戦死した。彼はガンダムマイスター、ニールの実の弟、ライル・ディランディ。戦
バイルを操る者こそが
唯一絶対の力を持ち、その頂点に立つはずだ。アイン、俺の全てを使ってマクギリスの全てを奪ってくれ。そうだかい。これがお前の信じる力か、マクギリス。こんなものが、あと少しで俺が目指した世界の扉がもうすぐ開かれるのだ。ガンダムフレーム、両機ともブレイクアウト。そして刹那君たちガンダムマイスターの決着はトゥルーミッションになりそうね。今回は結果的にポストディザスターの歴史修正の足がかりになった。結果だね。そう、マクギリス・ファリド事件で、僕はもう泣かないと決めたから。グッド、ブレイク修正の成功確認。これでポストディザスターの歴史が正しい流れに戻るはず。鉄火弾、決して散らない鉄の花。これでガンダムバイルがピンチの鉄火弾を助けに来てくれるってわけね。レディユノ、残念だがそうはならない。え、ちゃんとブレイクアウトさせたじゃない。生死において逆賊マクギリス・ファリドはアリアン・ロッド艦隊に短期で挑み、今度こそガエリオ・ボードウィンに撃たれる。さっきの戦いは本来はトゥルーミッションで行われるべきものだったんだよ。あのあとガンダム・キマリス・ビダールが勝つ。じゃあ鉄火弾への攻撃は中止になるんじゃない。革命の主導者が戦死したのなら。アリアン・ロッド艦隊の攻撃は止まらない。目的は革命軍の殲滅。それがギャラルホルン復権のために必要なプロセスだからだ。そんなのただの生贄じゃない。戦いはそこまで行き着いてしまった。我々はトゥルーミッションにてその結末を見守ることしかできないのだよ、レディ・ユノ。